シャンディガフはビールベースのカクテルでジンジャーエールと合わせたもの。ビール特有のホップの苦味をジンジャーエールが和らげ、同時に生姜のピリッとした風味を添える。単にシャンディとも呼ぶ。名前の由来は不明。イギリスでは昔からパブで飲まれている。昔のシャンディガフはジンジャーエールではなくジンジャービアとエールで作っていた。現在もイギリスのパブでは 最もポピュラーな飲み物の一つだが、一般的には、ジンジャーエールではなくレモネードを用いる。ドイツではレモネードで割ったものを、南部でラドラー、北部ではアルスターバッサーと呼ぶ。フランスには、同様にビールを透明な炭酸飲料かレモネードで割ったパナシェというカクテルがある。名前の由来はフランス語で混ぜ合わせるである。フランス人から見れば、シャンディガフは、 パナシェの一種ということになるが、逆にイギリスではパナシェのこともシャンディと呼んでいる。スペインではカンイリクルスカンポシャンディが広く売られている。ビールを先にダンブラーに注ぐ。ジンジャーエールを満たし軽くステアする。ありがとうございます。